こんにちは。子供の頃バースデーケーキはろうそくごと食べていたMINOROです。今日はリクエストいただいた下北沢に来ました。下北沢は閑静な住宅街に囲まれたエリアながら、駅から続く商店街をのんびり歩いているだけで、古着やレコードなどの専門店やこだわりのカフェと出会える、特に若者に人気の街です。渋谷や新宿の喧騒で過ごした後、下北沢へ移動して穏やかな時間を過ごすのもおすすめです。それでは散歩してみたいと思います。Thank you.
Thank you.
今からお好み焼き食べます。
ました。
子育て方針あると思うんだけど、私はね、夢見てるおかんみたいなのを子供にどうしても見せたくてね。やっぱ別にいいじゃない、いつまでも私の夢とか武道館よ、ずっとずっと武道館、しかもグランドピアノ一台とかでやりたいのは、これ夢ね。頑張るから応援して、余裕のある方はめっちゃ応援して、OK。 みんなそれぞれ目標とか夢とかあると思う。ドリーマーね、みんなドリーマーって。ドリーマーという曲をね、歌いますよ。
Thank you.
生命が左手に見えるのはシリウス星の指輪車掌は商談走りの挨拶と笑い声のせ駆け出したミルキーウェイ予定の時刻通りメトロポリス汽車から見下ろす煙を出して愛想薄まく良くするために身を粉にして働く忙しすぎて見えなくなってくスーパーノーベルフラッシュバックで気まぐれな言葉はリフジナビッバーン引き起こす誰もが耳を疑うような超人間なゴールの意味昇圧された空間はサウンドがなくて何も聞けない誰かの良かれをいつまでも考えたって仕方がないさそれより見下ろしてごらん人気のサテライトはカフェに繋がる行列仕方ないと戻る車内で出会った少年は何やら機械の体を探しアンドロメダへ向かいそうだ彼の未来にどうか差し上げ例えば窓から見える星の全てに石が宿ってたとしてNo!